おそらくなんですけども、私は今後、ほぼほぼ一人で歩んでいくこととなると思います。そうで、本当に色々最後だ。一人かがりスもいるじゃない。おめえらは一人じゃなくて一匹だろ。なあ、うぞうむぞうの中の一匹だろ。引きだよ、引き。うぞうむぞう言うなや。何言ってんのわかんない。